参りましょう。ここ、はい、5個目のコーナーまで来ましたよ。はい。はい。試食は行かないといけないよね。うん、ここが美味しい。なるほど。はい。そうですね。なかなかこの環境なんで、うん、ハイブライダルフェアに行ってってよりはもう絞り込んで行こうという方が増えてるなと思う中で、ただ試食はね、やっぱりこう、食べてみないとわからないというのが、ね、そこのちょっとコツっていうところと、実際そこの、料理の評判が良い西田さんちょっと登場いただこうということで、はい、ゲストコメンテーターをじゃあお招きしましょう。はい、はい、ゲストコメンテーターは今まで、私の新婦の結婚式何組も担当してきました、我ら時花の神田に来ていただきます、うん、はい、神田さんお願いします、はい、こうね、身内なんで神田と言ったらいいのか神田さんと言ったらいいのか、ね、もう社内ではもうさん付けなんでちょっと神田さんと、ね、はい、行きたいと思うんですけども、何組どころか多分人生で言うと1000単位になってるんじゃないですかね、うん、はい、すごい多くの新郎新婦を見てきてくれてます神田優子さんでございます。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。あ、聞こえますか。こんばんは。はい、一応料理のちょっとコーナーということで、まあ多分、はい、神田さんの方でも料理やっぱこだわりたいんですよねっていう、こう2人からの相談多いと思うんですけど、なんかその辺でこう、はい、こういうところ見たらいいよとか、なんかおすすめのポイントみたいなコツとかですね、秘訣みたいなのがあったらちょっと教えてもらえたらいいなと思うんですけども。はい、まあ、料理って多分全員が気になっているところかなと思うんですけれども、昔の結婚式と違って美味しくないっていうのは多分もうほとんどないと思うんですよね。うん、なんでまあ美味しいは基本前提で考えてもいいのかなって思ってるんですけど、うん、いつも私が聞くのは、その料理に何求めますかっていうのを聞いてます。あ、なるほどね。料理にこだわってるというかと、うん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 、そのただ美味しいものを出せればいいんですっていう方もいれば、もう今までにこんな結婚式なかったぐらいの料理を求めてる方もいれば、もう出身地の食材を出したいんですみたいな方もいたりするので、その料理に何を求めてるっていうところからまずは聞いてますね。で、大体多分皆さん、まあでも結構その何を求めるかってすごい大事なところで、で多分皆さん料理こだわりたいってなってたらレストランウェディングが一番最初に頭に浮かぶんじゃないかなと思うんですけど、はい、ただまあレストランもすごいいろいろあって、こうカジュアルにディナー1万円以下で食べられるレストランもあれば、もうすごい特別な皮肉2万3万ディナーするレストランもあればっていうのもあったりするんで、やっぱりその辺のこうグレード感とかそういうのも大事かなとは思いますね。料理にこだわりたい、美味しいっていうところだけだと、まあ、もうほぼほぼの式場さんが美味しくなっているからと。それにどんなこだわりをさらにこう考えるのかっていうところがコツだぞってことですね。そうですね。あとはレストランに限らず、その、キッチンと、パーティー会場の距離感とか。ああ、なるほど。パーティー会場に対してキッチンが 何個というか、まあ、メインキッチンとサブキッチンみたいにあるのか、1個しかないのかとか、で提供のスピードとかも変わってきたりとかしますので。確かにね。はい、なんか出来立てを出したいってなると、環境設備的にそういうところが整ってるかみたいなところも一つポイントだよねっていうのは間違いないと。はい、結構ポイントになると思います。ありがとうございます。ちょっとでもね、本当料理にこだわりたいって方も非常に多いと思うんですけども、そこにこうどんなっていうのを入れるっていうのはちょっと発見ですね、一緒に仕事してるのにお前が発見してどうするのかなんですけど、はい、はい、あんまりちょっとこの辺は僕も専門外というところで、はい、ちょっと今教えてもらった、ね、はい、っていうことですよ寺岡さん。はい、すいません、はい、寺岡さん一番ちょっと一等し役割になっちゃいました。すいません。じゃあちょっと今日登場くださる二会場さんは、特にトピハナでも料理にフォーカスされたお客様がよりこう、ね、好評をくださる式場さんということで、参加いただいているということでございますね。はい、じゃ早速呼んでみましょう。はい、お呼びいたしましょう。はい、アルカンシェル南青山にてシェフをやられている武藤さん、お願いいたします。はい、シェフ、武藤さんでございます。はい、なかなかこういう場合にね、こうシェフの方が出てくださるっていうのは珍しいと思う。なかなかないですね。はい、あ、
武藤さん、こんばんは。こんばんは。あ、こんばんは。はい。やっとつながって、ちょっとまだ緊張しすぎて、2時間前から緊張してて、もう緊張疲れでもう倒れそうです。あ、本当ですか。はい。すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。南完全に厨房ですよね。あ、厨房です。今厨房前で、ちょうどオープンキッチンの前で私います。あ、オープンキッチンのことはここ披露宴会場になってるんですかね。そうですね。ちょうど向こう側が披露宴会場なので、うんうん、オープンキッチンでやる方がやっぱりお客さんの状況が分かりやすいので。最初は非常にやりにくかった気がするんですけど、音を気にしたり、ただ今となっては、うん、あの新郎新婦さんの進行状況がサービスとの連携がすごい密に取れるので、あ、今密って言葉で立ち上がるんですよね、うん、あのすごい良く取れるのでいいですよね、この距離はがないとやっぱりアルカンシェルは料理出せないかなっていうくらいですね今。あ、なるほどなるほど。なんかね、オープンキッチンって言われたらこうパーティーしながら作ってる様子を見て楽しそうだなぐらいのこう感じで捉えがちだと思うんですけど、やっぱり料理を出す側としても全然変わってくるということなんですね。そうですね、あのレストランと一番の違いは、あの2人のショータイムと料理が連動しているところなので、あの料理が前出ちゃいけない時と料理が前出る時とやっぱり時間をよく考えていかないといけないので、まあ、ケーキ入刀中に当たり前ですけど料理説明しちゃいけないよねとか、あの料理もいろんな仕事があるので、あのウェディングドレス中の乾杯の時の料理の仕事と、お色直し後のデザートの前のお肉料理の仕事といろいろ違いがあるかなっていうところですかね。なんかこうアルカンシェル南青山としてのなんか料理のこうポイントというか特徴みたいなところを伺えたらと思うんですが、ですね、今、ちょっとうまく立ち上がるかな。お、出ますね。はい。ですね、今ちょうど画面に出てるものがあのメイン料理で上にフォアグラ乗ってる料理なんですけど。うんうんうん、あのすごいベタなような気がするんですけど、南青山でちょっと一押ししてる2つのうちの1個で、あの東京で今輸入で入るこれが一番いいフォアグラじゃないかなっていうのを専門業者から入れてるので、めちゃめちゃうまいですそう言われたらもう美味しそうに見えますね。本当あの、うん、実は下の方にちょっと隠れてるのが七穀米のリゾットで、赤米とか黒米はリゾットに合わせるとお米の甘さが引き立つんですよ、うん、で、あのフォアグラで、ちょっと濃いめなので赤ワインっていきたいところですけど、実はビール飲んでて、あのお米の甘さがあの日本酒とか焼酎でもいける不思議な不思議な料理で、まあ、お肉料理は、絶対に男の人、お父さんが新郎さんの友人がうまいなって言わないと肉料理としての役割が終えれないので、女の子も楽しめなきゃいけないけど、あの実は地味に男の人に笑ってもらう料理かなとなるほど。それはもうあれなんですか、もう武藤さんの中でパーティーしながらここの料理で喜ぶのは多分あそこのテーブルだみたいなところまで見てやってるっていうことなんですか。ですね、あの男の人が次の日何がうまかったら料理うまかったっていうのが決まってるんですよ。次の日、なるほど、デザートの話多分しないんですよ。そうですね、はい、あのお肉固かった時次の日覚えてるんですよ覚えてますね、はい、覚えてるんですよ。あのビールが冷えてなかった時覚えてるんですよ。めちゃくちゃ覚えてますね、はい、そうですね。で当たり前のお返しをまず押さえとかないと、あのテーブルのお花の綺麗さとか、あのデザートの楽しさとか、新婦さんの言葉のお返しが、あの大事なお客さんおじさん多いんですよね。結構半分は男性なんで、ちゃんとお肉料理は美味しくて当たり前で、赤ワインとも、焼酎日本酒ビールとも合わないと絶対いけないかな。でちょっとちらっともう一個出ちゃったんですけど、アルカンシェルはあのもう一個キャビアがめちゃめちゃ力入れてて、あの
アルカンシェルのオリジナルの缶のキャビアなんですけど、このキャビアもめちゃめちゃうまいです。缶で出てくるんですね。こんなに出てくるんです。実際こんなに出てくるんですか。あのこれで出てくるんですよ。あ、一人ですか。はい。キャビアが実はあの料理の上にちょっと乗ってると、これも次の日に覚えてることはなかなか厳しいんですよね。オードブルはこの一作業があるとやっぱり次の日に印象残りやすいんで、さっきすごいいい前振りしてくれましたよね。料理は美味しくて当たり前って。美味しくて当たり前なんですよ。次の日に何個料理覚えててもらえるかなんですよ。あー、そういう観点。まずかったっていう料理の印象も次の日覚えてるんですよ。覚えてますね。美味しかった、うん、何が美味しかったっていうのは何個覚えててもらえるかが私の仕事なんで、料理はうまくて当たり前で、温かい料理が出て当たり前だと思ってるんで、そこからすかねっていう。なるほど、ありがとうございます。素晴らしい。はい、そうですね。ちょっとね、美味しそうですよね。アルカンシルさんといえば、実は YouTube 上でも料理チャンネルやられてるんですよね。そうですね。うちの、名古屋の料理長は今度専属で全拠点を、動画とかで料理専門の配信で、配信しているので、アルカンシェル料理チャンネルで、アルカンシェル90って言うんですけど、いろいろ面白いネタいっぱい載ってるんで、ぜひとも一回見てもらえると、うち楽しい料理キッチンの雰囲気が伝わってくるかなと思います。そうですね。僕もちゃんと仕事柄も含めてチャンネル登録させていただいてますけど、ポッて出てきてね、チャンネル仕事で登録してるだけだと見ないですけど、見ちゃいますからね。うわー、なんかチョコレートのこの美味しそうなチョコレートのかき氷とか。そうですね。あれは大阪のパティシエさんが考えてるんですけど、うちのパティシエの子もすごい、やっぱ女の子の方が楽しいものを作ってくることが多いんで。そうですね。私たちも料理作って、肉料理は私たちと私とか2番で、料理完成形まで持っていくんですけど、オードブルとデザートはうちの新入社員とか女性スタッフ多いので、必ず女性に試食して OK もらわないといけないんで、たまにこれ美味しいなと思っててもダメ出し食らうことが多々あるんで、結構女性スタッフ大事なんですよ。なんか、なるほど。まあ、結婚式場のこのね、料理がどういう風になってるかってあんまりこう、内側まではちょっとわからないと思うんですけども、なんかそういうこう、コンセプトというかスタンスと、実際にこう出されているものの理由みたいなところが伺えると、かなりやっぱり参考になるんだなっていうのを聞いてて思いましたね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ぜひご覧になっている皆様、アルカンシェルさんの料理チャンネルもご覧になっていただけるといいなと思いますので、ちょっと私がうまく言葉では伝えれない、はい、魅力が、ね、はい、ありますから、ぜひご覧いただきたいなと思います。ありがとうございます。はい、武藤さん、夜遅くにありがとうございました。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。なるほど。なかなかシェフの方のね、すごい、武藤シェフのファンも多いんですよね。そうですよね。時原城でも武藤さんのインタビュー記事ありますもんね。ごめんなさい、かぶつ。あ、大丈夫です、大丈夫です。そうですね。試食行かれた方も皆さんシェフのファンになって、評判に。試食に行くと武藤さん出てきてくださるんですね。大体出てきてくださる。大体出てきてくるんですね。なるほど。結婚式のその本番の状況にもよると思うんですけど、タイミングが合えば基本的にはこう会ってお話教えてくれるよっていうことですね。安心感違いますよね、やっぱね。なるほど、ありがとうございます。それでは、ゲストハウスを代表するとこアルカンシルさんかな、みたいなところから、今回武藤さんも出てくる、今度はレストランを代表するとここかなということで、お招きしておりますということで、じゃあ寺岡さん、お願いします。はい、ご登場いただきました平松の吉野さん、お願いいたします。はい、お、また違ったりする。はい。あ、ちょっと吉野さんの、すいません。マイクがまだ入っていない様子で。はい。入りますかね。あ、行きますね。はい。
たびたびの登場で失礼いたします、吉野です。ありがとうございます。はい、はい、今日は今そちらはどちらにいらっしゃるんですか？今日はですね、代官山にございますメゾンポールボキューズ、お腹もすくお時間だと思いますので、実際のレストランの活気を見ていただこうかなと思ってすごい時間にはなりましたけれども、はい、すごいレストランに来てみました。ああ、ちょっとな中見れるってことですか？はい、じゃあご案内いたしますね。ありがとうございます。すごい、すごい、すごいですね。はい、すごい。なんとなく見た覚えがある場所でしょうか？これあれですよね。あれですね、あのドラマで出たね、はい、グランメゾン東京の、あの木村拓哉さんが主演やられたライバル店のガクっていうレストランがこちらなんですかね。見た覚えのある方もいらっしゃるかと思うんですけれども、この角度レストランを代表してとなりますと、一番レストランらしいっていう場所をご紹介したいなと思いまして、このオープン式になります。またあのグランメゾンとして、まあ、ライバル店としてですが使っていただいたこともあって、レストランというあのもの、それからミシュランの星を持ったお店というようなものが世の中の方に少し有名になったかなというところでは、ゲストが呼ばれたいって思うのがレストランウェディングだったら嬉しいなというふうに思っておりまして、でこんな感じでレストランは普段の厨房の活気のあるところを見ながら入ってきていただくことができるようになります。本当にこんな感じで今ちょっとあのね、行った感じになりましたからね。はい、なるほどなるほど、ここを通って奥の方へ。素敵ですね。レストランなのでお店によっては決まったチャペルとかがないところもあるんですけれども、それでもきちんとした誓いのセレモニーの場所をお部屋を使って工夫してさせていただくなんていうのもレストランの一つの特徴であったりするかなと思います。うんうん、なるほどなるほど、すごい。でこのように試食すべきかなとか、試食ぶっちゃけどうしたらいいというのがタイトルでしたので、私たちがいつも試食でご案内しているものがどんなスタイルかをご紹介したいと思うんですけれども、普段私たち試食もレストランの中の普通に記念日の方とか普通のお食事に来ていらっしゃる方がいる中に、その中の一組として私たちにとってはどのお客様も同じ一組のお客様ですので、そのお客様の一組としてレストランにお越しいただいて、で他のお客様と混じってあのレストランにを楽しんでいただきますので、そうすると普段の私たちのサービスだったりとか普段のお料理、普段のスタッフの姿というのを見ていただいて当日を安心していただきたいと思ってます。でその上で、やっぱりコースでお料理を食べてみる、その2時間半という時間を過ごしてみて快適なのかどうか、自分の場所になるのかどうかを選んでいただければなということで、できるだけお客様の、お時間が許す限りはコースでのお食事などでご紹介をさせていただいております。あ、ブライダルフェアで見学に行ってもコースでこう試食できるということなんですか？はい、コースでお食事していただいて、でその間にサービスのスタッフですとか支配人と会話を楽しんでいただきながら、普段こんな婚礼やってますよとか、レストランのお客様のお話とかお料理やワインの話をさせていただいております。すごい、すごいですね。大体こう試食って言ったらなんかこう見学して、でちょっとね、10分15分ぐらいで一皿みたいなイメージが多いのかなと僕は思ってたんですけど、2時間半もコースを体験できてしまうという、はい、でそのコースを食事していく中にも、もちろんレストランって結婚式だけではなくって、その後の例えば1周年であったりとか、もちろんご家族でのお食事だったり、お子さんが生まれてから例えば七五三のお祝いとか、フレンチでお食い初めをするとか、そのうちもしかしたら私のお客様とかはこの間成人式で家族でお食事に来てくださるとか、そういう人生の中でずっと何か自分たちのちょっとした晴れの日を過ごす場所として、そのスタートを結婚式でしていただけたらなとか、
そういうふうに使っていただけるのもレストランのいいところかなと思ってますので、自分の居場所を探していただくっていうのがレストランの主食かなと思ってます。なのでその時に同じお料理をまた次に来た時も食べられたらいいなとか、そうすると思い出が重なっていくよねっていうことがあると思うので、結婚式でもやっぱりそのレストランの看板メニュー、うんうん、スペシャリテと言われるようなお料理が出ることもすごく多いです。なので今日ちょっとここ実際その、あ、どうぞ。はい、スペシャリテを用意してみましたので。あ、あるんですね、はい、はい。本当はお届けしたいところなんですけれどもすごい、ちょっとね、リアルにちょっとお腹減ってきてますもんね、うん、はい、はい、お、あ、もうなんかメトンポールボキュードといえば、はい、あ、有名なやつなんですね、このお皿は。皆さんにこのバターの香りが伝わるといいんですけれどもこれちょっとなんかバターの香りしてきましたね、はい、このお料理についてちょっと説明させていただきますね、はい、うん、支配人の選択です、今日はポールボキュードのスペシャリテを、ご紹介させていただきます。もうポールボキューズと言いましたら、もうこのトリュフのスープ、これあのパイ生地のこうバターの香りで、まずこう香り楽しんでいただくんですけれども、この1975年にですね、こうその当時のフランスの大統領バレリー・ジスカール・デスタン大統領、頭文字を取りましてスープの方の名前には1975年にエリデ宮にて、VGD に捧げたトリュフのスープという長いネーミングがあるんですけども、その当時の大統領に灯したことでも有名になったパイのスープになります。このスープはですね、その当時フランスの、国家勲章レジオンドヌール勲章という国家勲章をヨーロッパで初めてポール・ボキューズさんが受賞した人物になります。まあ、その際に開いたこうお祝いの大体400メートルぐらいのお食事会なんですけれども、その際にこう全員に熱いスープを出したいという気持ちで作られたのがこのパイ生地のトリュフのスープです。中は、コンソメのスープなんですけれども、牛のほほ肉でしたり、フォアグラのテリーヌ、あと黒トリュフを贅沢に使った、非常にこう 深みあるもう絶品のスープですね。で、このパイ生地のこうバターの香りを崩しながらお楽しみいただくような、本当にこうポール・ボキューズを代表する一品、絶品の一品です。という感じで、当日もこうやって説明をしてもらって、皆さんちょっとこう楽しみながら召し上がっていただきますし、かなりこう形も印象的なので、翌日の記憶に残るってね、さっきシェフもおっしゃってましたけれども、あれ食べたなっていうことが、月曜日に会社に行った時にお友達に言っていただけるようなお料理だったらいいなというふうに思っております。あ、すごい。これ結婚式の料理でこれが出てくるんですか？結婚式も選んでいただければこれが出てくるので、すごい。これ出てきたらちょっとね、うん、来てよかったってゲストの方も思いますよね。やっぱり皆さん、あそこに行ったらあれが食べられるのかなってホームページとか見て期待してきてくださる方も多いですからそうすると、はい、これを召し上がっていただくこともすごく多いですし、こういうお料理がそれぞれのレストランにあるので、そのレストランのお料理を当日もまた後日お越しいただいた時も楽しんでいただけるっていうのが、まあ、レストランのいいところかなと思います。結婚式の後もね、行けるし、平松さんだと全国にいろんなお店が終わりなので、そこでも楽しめるということですね。いやちょっとね、なんか吉野さん召し上がるのかなと思いきや召し上がらないんで、逆にこうじらされてる感もあって、はい、すごい美味しそうだなと思って、はい、いやー美味しいんですよね。行きましょう今度、はい、ぜひ皆さん、はい、いやもうこれ平松さんだな、結婚式するならな、はい、毎回言ってる、毎回言ってますね、はい、はい、吉野さんすいません、夜遅くに料理も作ってくださって、シェフの皆様も父さん、女郎の皆様もありがとうございます。あ、開きましたね、はい、すごい、あ、こうなるんですね。あ、で一気に皆さんが開けるとバターの香りとトリュフの香りが会場中に広がりますので、食べることを楽しみに来る、それがまあレストランウェディングかなと思いますので、それをこう試食の時から皆さん必ず楽しんでいただければなというふうに思っております。
ちょっと今ごっくりって僕しちゃいました、うん、はい、楽しみですね、ありがとうございます。はい、今度召し上がりに来てください。参ります。お邪魔します。はい、ありがとうございました。吉野さん、ありがとうございました。はい、いやー、なるほど、こういうことですね。はい、お待たせいたしました、ね、料理なんかあのちなみにこう神田さんの方だとなんかどういう料理のこだわり方だったらアルカンシェルさんとか、どういう料理のこだわり方だったら平松さんってなんかあるんですか？そうですね、アルカンシェルさんだと比較的こうオリジナルとかもすごい柔軟に対応してくださったりとか、うんうんうん、あと当日選べるんですよね、和か洋かとか、はい、当日、あのコースによってちょっと違うんですけど、なんでちょっとこうゲストにそういうサプライズ感とかおもてなしを届けたいっていう方だったら、うん、アルカンシェルさん、あとまあオープンキッチンとかですかね。なるほど、はい、やっぱりもう今みたいな最上級のもう何これみたいな、もう一回リピートで自分たちで記念日来たいみたいな、そういう感動を求める方だったら、うんうんうん、まあ、平松さん。そうですね、はい、すごいですね、あそこまでやられて、はい、そうですね、非常にこうこう料理のね、あの興味ある方はすごく多いと思うんですけども、ヒントになったんじゃないかな。それ以外にももちろん素晴らしい料理を出されている会社もいっぱいあると思いますので、ぜひそんな観点でも探していただきたいなと、そうですね、はい、思います、はい。